チャオ、ゆりこたいがです。みなさんこんにちは。見た？新しいの髪型の色です。そう、いつも変わってしまうから、この動画がいつに撮ってるのがバレるよね。いや、絶対バレるよね。あ、この動画ちょっと古いなって、ちょっと髪型から分かる。いやー、今日はね、実は2週間前ぐらいのイベントに行ってたんですけど、多分 SNS とか Twitter を見てくれる人が見たと思うなんですけど、ちょっと撮ってみて、まあまあまあいい感じになったから、ちょっとこの動画を紹介したいと思います。はい、こちらに動画、どうぞ。ポン。皆さんこんにちは、ゆりこタイガーです。チャオ。でも今日はチャオじゃなくてブラブタ全然ろう者語を喋れない。今日は突然に大洗に行きました。イエーイ。で、実は来る予定じゃなかったなんですけど、明日富士コース違うイベントに、ゲストとして、出ますので、ちょっとバタバタで本当行っちゃったって行っちゃった、ね、大洗はね、実は3年前に来たことあります。アンチョビの格好で、そう、イタリア人のイタリア人のアンチョビ、ちょっとレポートとか遊びに行きたいと思います。ちょっとね、戦車となんか撮影ができるのは本当楽しみです。今会場に向かってまーすじゃあはい、いっぱいグッズが売ってる。どうしどうしよう、それやばい、欲しい、超欲しい、お札の魂が出てしまう。はい、今洗車を探してるところですそうね、あの去年の場所が違ったらしいので、あ、今日はイベントメインじゃなくて明日なんだけど、ちょっと洗車写真が撮れたらいいなってちょっと希望してます。あれ、今こちら、彼女も好きなんと奇跡が現れました戦車はね、残念だったんだけど、ロシアだけの戦車が置いてなくて、ちょっとショックで、やっぱり去年があったらしいんですね。やっぱり前の日でも全部置いて、でみんなそこにパパって写真がチャンスだったんだけど、今回日本丸い、丸一、ちょっと船、いい、すごく綺麗な船が置いてたから、被らないように戦車が全部出してなくて、で、商店街のところにちょいちょいあったんだけど、やっぱりロシアがなくて、でもちょっと知り合いの中流のおかげで、もう顔でお願い聞いてみて見せてもらいました。すごい、これだけはやっぱりもうみんなガルパンが大好きってすげえわかりますね。かわいい、もうありがたい、もうなんでこの街にみんな優しいなのか。こちらです。選手じゃないけど、どっちかっていうと私たちのサドボーか、全然わからん、私たちの戦車なのか、戦車じゃない、なんか公式のウェブサイトで調べたわ、これ戦車に入ってない、入ってないでしょ、特別に。Twitter とか SNS で拡散していってください。ね、ね。はい。ね、あれ、はい、皆さん大丈夫ですか？そういう時、
ロボットさん、拍手、はい、拍手。あ、すみません、ありがとうございます。そのパーツ、こういう感じでした。皆さんどうですか？やっぱり楽しいんじゃないですか？あ、私はね、地方のイベントに行くのが大好きんですよ。地方のイベントに行くときに、ゲストのときにももう本当にわーってな感じ。やっぱり新しいコスプレイヤー、初めてやってるコスプレイヤーもすごく多いし、家族も多いし、子供も多いから、楽しい雰囲気がすっげー出るんですね。富士コスに行く前にお笑いまで行ってたんですよ。本当に行きたくて、3年ぶりで行きた、もうマジぐらい見せてくださいみたいな感じに行きたくて、まあ両方行ってたんですね。だから東京お笑い、お笑いから静岡地方はまだそこまで人が多くないけど、新しい人とかやっぱりちょっと遠いところから来てる人とかちょうどいいな感じになって、でプラスなんかローカルの食べ物とか旅行したりとか、なんか面白いものがいっぱい見れるので、私も SNS にシェアするときに、外国人のファンも半分以上はインスタグラムの方いるから、静岡こんな街ですねとか、あ、お笑いすごいねってか、あ、もっとこんな雰囲気だと思ったとか、ほんとコメントが多いから、なんか地方のコスプレイベント参加するときに、なんかただのコスプレしてるとかリポーターじゃなくて、もうインフルエンサーの仕事もやって、この日本のところもいいところありますよ、この食べ物もすごく美味しいよとか、いろいろできて自分もすごく嬉しいです。お笑いに戻ると、前この動画クラーラの本物声優さんとやってたじゃん、動画インタビュー。でもその時はね、1日でそのコスプレ作った、もう無理だった、もう完全に無理だった。だからウィッグもハレークイーンのウィッグだったよ、それ。だからすげーボリュームが多くて、いやーどうしようって思って、でももう頑張、もっと頑張ろう、やっぱりそれがこのクオリティあんまり気に入らないなって思って、もう一回を作って、3人でちょっとだけ、まあ、旅行、オタク旅にしましたんですけど、ね。で、イブジこそはね、江ノ島純子、もう誰でも知ってるこのコスプレ。江ノ島純子のコスプレをやってて、やっぱり、一番今までやったコスプレの中で、ほんと一番好き。ほんと一番好き。で、それは、初めて日本に来たの時の初コスプレ。まあ、いい感じの初コスプレだった。いやー、楽しかったですね。もっとこういう地方のコスプレイベントはね、なんか呼んでくれたら、もう本当嬉しいです。ぜひ、よろしくお願いします。何が気になるものとか、例えばどこに行きますかとか、次のコスプレは何ですか、まあ、気になってることはぜひコメントしてください。あとは、いいねをして、この動画をシェアしてくれたら、とても嬉しいです。ありがとうございました。グラッツェ、チブリアモン。チャオ。